よ。いいよ。ちょっと指からこうやって。ちょっとかがれる。大丈夫だね。いい子だね、ダリちゃん。いいとこで眠ってる。噛んだりも。全然何もされない。ね、あ、舐めてくれる。舐めてくれたの、あなた。大丈夫？あ、大丈夫、大丈夫、全然何もされない。お家では手を出すからね。かわいい子ちゃんだこと。かわいい子だって。いい子だね。いい子。知らんふりしといた方がいいです。うん。あ、そっあ、いた。